皆さんこんにちは、遠藤です。今日のポイントは役割転換です。ということで、6月2日火曜日の取引が終わりました。今日の日経平均株価終値は22,325円61銭、前日比プラス263円22銭、大幅続伸となりました。で、前日に続くですね、海外投資家の買い戻しや新規の買いからですね、前日の高値を上抜けてスタート。その後もじりじりと上げ幅を拡大してですね、5番には一時22,000、今日の高値ですね、401円。をつけプラス339円の場面がありましたが、まあ、結果ですね、高安切り上げる展開となりまして、2月26日以来ですね、2月26日以来の高値水準まで戻したと、7営業日連続陽線次元ということで終えております。さて、ポイントの役割転換について、昨日ですね、戻り高値としてもう一段の上昇を想定することができ、22,500 円から、まあ、このあたりですね、22,500 円から23,000狙いに行くことも視野に入れておく必要があると。で、そして、下値は22,000円に切り替わることが考えられますと、述べましたようにですね、今日も力強い上昇となりました。で、この、下値、22,000円に切り替わることとお伝え、しましたが、これまで上限として見ていた上蓋、22,000のこの上蓋、を上にブレイクしたことでですね、この22,000円のところ、その下にある200日線ですとか、あと39週線、週足の39週線ですとか、月足の12ヶ月線が下値サポートに切り替わったのではないかと。まあ、つまり、これまでの抵抗層が支持層に役割転換したのではないかと見ております。まあ、来週のですね、11日の SQ に向けて、外部環境の影響はあるもののですね、それでも売り方の買い戻しはまだ続くのではないかというふうに見ております。以上からですね、明日以降の日経平均の上下値目処としましては、上値目処として、まあ、若干変更あります。22,600円まで、これ週足の窓を開けているところの下限ですね、22,605円ですので、22,600円まで、さらにそれを上行きますと23,000円までで、下の目処としましては22,000円まで。そして、その下を割りますと、まあ、1,000円の幅ありますが、21,000円までと切り上げて見ております。で、デイトレにおきましてですね、まあ、今日は全場オンライン放送を行いまして、皆様には具体的な銘柄の、まあ、買いポイント、あと売りポイント、まあ、利益確定ポイントですね、上げていただきまして、利益確定できたという声を複数いただきました。おめでとうございます。そしてですね、我々の注目銘柄についても、ぜひ放送を見ていただいて、まあ、朝もですね、明日の朝も行いますので、ぜひ参考にしていただければと思います。注目銘柄がストップ高をつけるなどですね、高パフォーマンスを出しているという状況です。ぜひですね、朝の、まあ、午前中のですね、放送を最後までご視聴いただけましたら幸いです。ということも付け加えさせていただきます。それでは本日はここまでといたします。皆様のチャンネル登録、もしよろしければ、高評価ボタンを押していただければと思います。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。失礼いたします。